早速ですが、C2 輸送機をご存知でしょうか？今回、C2 輸送機にスポットを当てて、詳しく見ていきます。中東への売り込みを検討していますが、世界が日本製を購入するかは、わからない状況ですが、日本で使えるものは、ほとんどの国でも使えます。C1 の後継機として、防衛省技術研究本部と川崎重工業が CX の計画名で開発し、川崎重工業が製造し、2017年から配備が開始された航空自衛隊の最新鋭の輸送機が C2 輸送機である。その巨体から、配属先の美保基地では、ブルーホエール、青いクジラとも称されている。この C2 輸送機は、全長、全幅、ともに、約44メートル、高さが、約14メートルの大型の航空自衛隊輸送機で、調達価格は、1機あたり約230億円となり、当初の想定よりも、幾分か高騰したものとなっている。C2 輸送機の開発は2000年から、開始されており、当初の予定よりも、約2年ほど、完成が遅れは出ていたが、同じく、日本産の旧型 C1 輸送機と比較しても、大幅な機能拡張が実現されて完成された。機能拡張を具体的に説明すると、本来、輸送機として、最大のポイントとなる積載量の大幅な増加が挙げられ、C1 輸送機の約8トンから約35トンへと、4倍以上の積載が可能な機体となった。また、C1 輸送機が3トンの積載量で約 1700km の航続距離であったのと比較し、C2 輸送機では約20トンの積載で約 7600km もの航続距離を達成しているのには驚きを隠せなかった。歴史を振り返ってみると、国産の C1 輸送機の次に航空自衛隊に導入されていたのは、アメリカ産の C-130J 輸送機だが、こちらも約5トン積載時で約 4000km の航続距離だったため、はるかに上回る結果となった。国産輸送機同士 C-1、C-2 の比較では、積載量、航続距離ともに約4倍以上となっており、しかも、アメリカ産の C-130 輸送機と比較しても、約2倍増しとなる基礎能力を備えた輸送機となってしまった。もちろん言うまでもないが、航続距離が伸びるということは、必然的に滞空時間も伸びることになってしまうため、クルーにかかる負荷も増大し、運用上の課題となってくるのは否めない。そこで、C2 輸送機は、ベースを共にする P1 哨戒機と同じように、各種の電子制御システムを実装することで、その負荷を減らす仕組みが導入されており、ユーザーインターフェースの向上も図られているため、まだ明かされていない利点もありそうだ。さらに、C2 輸送機内には、搭乗員の仮眠スペースとして、2段ベッドや冷蔵庫なども備えられており、搭乗員の長時間の飛行を支える生活設備も充実させているというところも、P-1 哨戒機と相似している。また、この C2 輸送機において、大きな注目を集めている点が、2017年度末に、第8師団と第14旅団に新編した即応機動連隊に、最初に配備されたヒトロ、駆逐機動戦闘車を積載することが可能となっている、部分だろう。C2 輸送機は、広大な貨物積載スペースの確保したことよって、長さ約 8.5 メートル、幅約3トル、高さ約 2.9 メートル、重量約26トンもある16式機動戦闘車を、そのまま収容可能ができるというのは、メディアからも注目を浴びた。このことは、尖閣諸島をはじめとして、昨今圧力をますます高めているお隣の中国軍に対し、島国として離島防衛に備える必要のある日本国防にとって
非常に大きなポイントと言えるだろう。いかに C2 輸送機の性能を持っていても、さすがに重量級の戦車を積載することはできず、それらを展開するには船舶に依存するという輸送スピードに関しては劣るが、ちゃんと分担しているので問題ないだろう。さらに戦車そのものの運用が世界的な軍事トレンドにおいて今や無用の長物と化している昨今で、その代わりとなる人ろ駆式機動戦闘車のような軽快に動ける装輪車両が主力になりつつあるということからも理にかなっていると言えそうだ。これに付け加えて驚きなのが C2 輸送機は、地対空誘導弾の PAC-3 や水陸両用戦闘車両の輸送も可能となっているため、日本国防の作戦展開、対応の幅がこれまでより格段に広くなったということも強みである。ただし、PAC-3 の空路輸送に関しては、十分な時間的余裕を持って攻撃が予測されない限り、敵の攻撃を迎撃するための展開は難しいとの見方も一部からは出されているため、あまり実用的な考えにはないかもしれない。やはり、本命の運用としては、人ろ、駆式機動戦闘車や水陸両用戦闘車両の輸送と空挺部隊の落下傘を併用した離島防衛の任務を担うことが可能になった部分といえる。また、災害の多い日本においては、その救助任務への貢献にも期待がかけられており、戦争のためよりも主任務をこちらに重きを置いてほしいものだ。C2 輸送機内は、その広大な荷室を生かして、施設化部隊のブルドーザーやレッカー車などの特殊車両や、衛星化部隊の野外手術設備、受品化部隊の浄水装置などの輸送にも対応ができるようになっている。もちろん前述したように、大幅に伸びた航続距離を生かして、海外の PKO 活動にも、その進化を発揮してくれる輸送機だとも考えられており、邦人輸送任務にも大きく貢献するだろう。C2 輸送機は、その機関部分にも特徴があり、多くの旅客機などで採用実績があり、信頼性の高いゼネラルエレクトリックの CF680C 2キロ 1F 型エンジンとなせるシステムジェットエンジンを搭載している。このエンジンの選定にあたっては、すでに航空自衛隊に導入されていた、ボーイング747、初代政府専用機、E767、KC767 が、同一のエンジンを採用しており、これは、同サイズの輸送機が、ガスタータービンを介して、プロペラを駆動するエンジンであるのに対し、汎用性の高いエンジンゆえに、世界中でメンテナンスが行えるという、整備面で、最も都合が良いということが言える。これに付け加えて、その出力から、最高速度も、民間ジェット機と同等の約マッハ 0.8 という速度を実現したことによって、民間航空機の航路、高度を利用することも可能であり、運用のたやすさを高めたと同時に、幅を拡充することに成功している。C2 輸送機は、2017年に、航空自衛隊の美保基地へ、当初3機が配備されており、2020年度を、めどに試作機を含めて11機保有している。本来、2018年末の計画では、合計25機の調達予定であったが、価格高騰により22機に減らすことで、防衛省と財務省は合意した。また、この機体をベースとして、電子戦に備えた電波情報収集の専用機を製作する計画も、航空戦術共同団の電子作戦群でも、同時並行で進められている模様だ。この作戦群という名前がつくと、どうしても、特殊作戦群を思い浮かべてしまうが、あの部隊が世に出ることは
果たしてやるのだろうか。